ウィーバー。太田さん、もう始まってました。そうなの。例えばある方向にはい、今日も見てくれてありがとうございます。現代忍者タクです。ニンニンピョンピョンということでね、ある漫画でですね、タクちゃんに聞きたいんですけれども、読書ってあるんですけど知ってます？読書ね、読書券っていうのあるよね。武術の裏中側国からね、さあって要はさ、毒のさ、いろんなさ、鳥かごとやなんかをさ、シャッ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 ってやってね、何千種類の薬草を壺の中に入れて44日間、壺の中にこう拳をこう沈めていくと、44日間もやる。44日間毎日やるのよ、そうするとその拳に毒が染み込み、殺人兵器が出来上がると、そういったなんか武術の裏の技があるみたいなことがこう漫画で書かれてるんですよ。で結構一般の人とか、武術の裏って存在するのかなっていうふうにこう思ってるんで、都市伝説的に全部いやけど、裏はあるんですよ。俺もほら、稲葉先生から鹿島真理でしょ、で実はやってるのは裏鹿島だから。逆に言うとヒロ先生よく言ってるのは、裏の人たちが、要は剣術とか、侍で本当はすごく強かった人が多かったと、だけど表に出ないから実情知らない人が多いっていう、だから裏は存在するんだよね。だから先生に、そういった読書聞いてみようかとかがあるのかとか、裏の武術のその技っていうのを、裏の技ね、そういう裏技を視聴者さんが見たいんですよ。いいですね。ただ私、今日はもうもらえないですよ。体調悪いです。前回の検視官腸がねじれて調子悪いです。皆さんここにサムネ貼ってるんで、調子悪いです。今日は見直してください。だからその裏の技今日聞こうよ。もらわなくていい。今日は聞く日ね。聞く日です。聞く日です。大丈夫です。ではお呼びしてよろしいですか。はい。ヒロ先生、よろしくお願いいたします。はい、こんにちは。先生、これ見てください。太田先生、私もう入っております。菊の紋章に、そして源氏香。先生、これはあれですか？稽古着。6秒脱ぐとこういう感じ。これはTシャツ版です。坂口は黒なんですけれども、先生紫っていうことはすなわちそういうことですよね。宇宙です。先生、ちなみに今もう一回おさらいなんですけれども、帯のこれを教えていただいてよろしいですか？段階じゃないんですよ。これそれぞれ自然とつながるっていう意味合いです。だからこれよりもこの段階が上っていう意味じゃないんで勘違いしないでください。で、土ですね、大地とつながる、水とつながる、それから樹木とつながる、風とつながり、炎とつながり、そして雷です。要するにプラズマですね。で、宇宙のその意識になって、ここからだんだんと神の領域に入っていくっていう。確か東郷先生が、東郷はね、とりあえずここにいるんだけど、水をちょこっと教えてる。私が確か太田ね、先生雷でしたよね。私いや、そんな上じゃねえよ。怒られるぞ。雷の術かけてみてもいいですけど。先生もう調子悪いんですよ。先生のせいで調子悪いんです。先生、よく漫画とかに出てくるんですけど、裏の武術ということで読書っていうのがあるんですね。中国武術の秘技とか言われてるけど、中国武術。中国武術ですね。日本の古武術には読書はないですね。日本の古武術にはないけど、日本のその呪術を使って毒不毒っていう術をかけることができます。毒不毒、だってここに今毒ないじゃないですか。で、僕がポンとこれ特に膀胱に打つんですけど、ここにポンと打った瞬間に毒と同じ作用を引き起こして、その膀胱を腐らせるっていうことができるんですよ。それが呪術っていうんですか？呪いの術と書いて呪術。カンフー映画でも出てきましたけど、毒の中に手を突っ込んでうんぬんっていうのは、そんなの生理学上不可能ですよ。相手を撃つ前に腐ってる。だからあれはフィクションです。よかった。あれファンタジーなんですね。あれ漫画なわけです。そういうのをやってできるっていうような人がいるけど、嘘ですよ。
だってさ、例えば免疫作るためにさ、じゃあトリカブトとかさ、そんなのじゃあ飲んだらさ、もう死んじゃうじゃんって話じゃん。だからなんかね、一応ね44日間徐々に慣らしていくっていうふうに書かれてた、なんかね、解毒剤みたいのも用意されてる、例えばそのテスタション、中国のこういうテスタション、こういうんだよね、すごいな。やってその後にこう塗るっていう、確かにそれは分かります、少林寺にあるし、それは、だけど毒をやってその解毒うんぬんってやってじゃあ毒抜けちゃうじゃない、だからファンタジーだって僕は言ってるんですよ。合点がいきました。ありがとうございます。謎が一つ解けました。けど、そのさっきのさ先生の話のね、術ってあるじゃない。呪術。けど多分登録者の人たちには多分分かりづらい技じゃん。だけどそれもやっぱ先生が結構面白くできるから、ちょっと足で来て、その例えばよ、今足で肩甲骨動かしてる。で先生の要は動くね、これだけ動いてますね、こう先生にあれ見せてください、パンチで押せっていう、手元だけ先生ぼかしですね。先生、これはやっぱりそういうポイントとかっていうのは映せないわけですよね。映せないですね。はい、わかりました。強八流です。その方に教わった術技です。この強八流っていうワードは強八流って途絶えてるって言って世間で言われてるけど、残ってます。それはもうその強八流のすべてをマスターした方に僕今ついて習ってます。強八流っていうのはちなみに京都の都に護衛としていた八流八僧侶ってことですか。平安末期かな、に喜一方言という人が8人のソロに伝えた、もう途絶えたって言われてるって言われてますけど、ちょっと今表に出てるのは鞍馬流ぐらい。ちょっと待ってください。この怖さめだ。ずっとニタニタしてんだけども、どうしたの？太田さん、もう始まってました。そうなの。話してる時にも出てるから。じゃあ先生、じゃあちょっと裏技を。ここはぼかしてください。はい、どこを押さえるかっていうのは意味があるんで、普通にこうやって、腕をここからだったら腕を動くんですね。はい、動きますね。でこうやって伸ばして肩甲骨でぐっとね使えるね。肩甲骨がほら動いてちゃんと肩甲骨から動いてちゃんとで肩甲骨動きになって、そう肩甲骨を押してるじゃん。肩甲骨でこのあるポイントをピタッとあるやり方でこのポイントを押さえるね。で腕は動くね。動きます。腕は動きますね。で肩甲骨ほら肩甲骨染まってるの分かる？あ、ここロックされてる。ロックされたね。あ、動かないね。動かない。でさらにここでこの腕も動かない。腕の動かなくなる。これでなんでこういう現象が起きるのかっつってこれ画像見ただけでも分からない。俺ただちょっと押さえてるだけ。押さえてるだけです。グーじゃなくてですね、本当に指を添えてるだけ。ピタッとあるところにある方法っていうのはハッキングかけてるんですよ。ハッキング。神経回路を使ってハッキングかけて肩甲骨の裏側の筋肉を駆動にしちゃってるんですよ。だから動かない。初めて聞いたんですよ、ハッキング。初めて聞きました。戦ってる中で先生、例えば戦ってる中だとどういう中でピタッとこうやってさらにここでこのだから今日たくさんに教えるのが源氏骨法っていうやつで、骨法なんで骨でこう押さえていろいろね。例えばこう先生、それはなんか痛いんだ、これは痛いんだ。ちょっと飛行かなんかなんですか？そうです。そうこれ飛行かなんかツボです。で、今のそのツボを押すっていうのはその場所と角度と強さっていうのは企業秘密ってことですよね。そうですね。企業じゃないですけどね。当時の暗殺権ですよ。暗殺権ですね。じゃあ平さん、今の流れでちょっとごめん、太田がさ、疑ってるから一旦足でちょっとちょっと疑ってるわ。分かってるから、お前のこと俺一番分かってる。いや、そんなの痛くないってファンタジー委員会今出てきてるじゃん。大げさにやったな、忖度したなと。うちのファンタジー委員会はもうそんなの絶対許さないから。それが術ですかって言っちゃっていいのかな。言っちゃってる。源氏交流ですよ。源氏交流の歴史を覆すことになりますよ。いいんですかね。僕は聞かないんだって言えたらいいよ。そんなあんな細い腕なんて聞くわけがないもんな。細い腕で。細い腕で。じゃあいけるね。ちょっと先生。
先生本当に痛くなかったら僕そういうリアクションとかしないですよ、いいですか。僕はやっぱり一般の視聴者の人を代表してですので、本当にすみません、失礼だったら申し訳ないです。先に謝っておきます。申し訳ないです。はい、どうぞ。はい、いくらでも。はい、じゃあ分かりやすい形でやりましょう。は臨時国法で、はい当て身が主体です。はい僕が打てばいいですか。どうぞ。はい。どうぞ。どうぞ。はい。はい、ちょっとその攻撃の流れちょっと、まあ、怖いよね。そうじゃあある程度分かった形で、はいはい。もうこれでやってもう形がもうこれ準備整ってます。はいはい。これもうこれ読んでます。はい、来ましたね。これ潰れてます。はい、これで。はい。気絶するやつは今太田 NG だからね。あれから気絶ダメだからね。絶対ダメだよ。絶対ダメ。真っ白になってるの。絶対もらっちゃダメだし、あのくだりもシャレじゃん。そうだよ。シャレじゃん。広瀬先生だからそういうのじゃないです。やめようやめよう。こういうファンタジー取締りとか、そのくだりやめよう。けどツボじゃなかったじゃん今のは。ツボでいかない。ツボ受けちゃいけない。ツボで先生。いろいろここで先生はい。じゃあこれよくほら取ってやるじゃないですか。はい合気道の世界とか。耐え方あるじゃないですか。はいこうやって耐えると昔そう強いあるプロレスラーに俺やったことあるんですよ。はい。ついた時に聞いちゃったんで、はいじゃあこういう形をすればじゃあ僕力入れますね効きませんよっつって、はいほらこうやって効かないんです効かないよ。でところが、いある方向にそんな声出したことないよ俺。これね、転卒っていうツボなんですけど、ある方向に入れないと効かないんですよ。先生もうちょっと見させて。もういい。やろ。耐えれると思ったんですけど、全然耐えられなかった耐えないでしょ。これは押す位置と角度とそういろいろあるわけですよね。これはまあ角度。角度。そう。ここはね、こうやってやっても、こうやってできる。効かないんですよ。この方向。はだから余興で割り箸でポンってやったらパーンって割り箸をこう歩くし、この方向効かないの。い。よく中国の人とよくやるでな。も今の方向に入れたら簡単にポン。まあここはね、刀の毛先切りなんですけど、同じなんで。あれ先生あれはね、あれははい反対側の平らに入れた時に、はい三途の川渡り出したんでしょうね。で注いでつかけて、だから平ら今生きてます。僕あれ 0.1% ぐらいですよね。さっきのが大したこ皮見えた。見えないあんなんで。見えないあんなんで。見えないあんなんで。で、あんなんです。じゃああんなんで。違うスマート確認されてるの見てたから。確かに確かさっき方向性を入れたじゃないですか。はいこれは三途の川を渡らない方向性に入れたんですよ。はいこれをこっちに。うわうわはいもっとやばいでしょ。やばいっすね。頸動脈潰してるんで。はやばいです。もうはっきり言って俺体先生といる時ボロボロになるんだかそうだら。よね。なんかね先生ともう今度からもう拒否反応でいるともう体がもう戦いたくないけどこれが先生のやっぱオーラなんだよね。これね登録者に伝わらないけどやっぱ広瀬先生でいるだけでもう攻撃したくないっていうね。いや前回コラボさせていただいて視聴者のコメントの中で、いや見てるだけで気がこっちに来て鼓動が早まったっていうコメントも多かった。そういう方は感性が高いんですよ。高いんです。感性が低い人は分かんないですね。映像で見ただけで分かんないんで、じゃあ実際に食らってみてください。食らってみてくださいって本当にだからねどぎついからねがっつりもらいたくないからかわしていくってあるじゃん。それが多分登録者の人たちとかがいやもう逃げてるように見えるだけじゃんってなるのも本当にねまともに受けたくなくなるんだよね弟子って多分。そりゃそうです。俺なんかやっぱこの一回耐えてみようとか思っちゃったらやっぱやばいことになるからね体。いいですか。やる？いやいや。じゃあちょっとだけ先生のこのちょっとだけ先生裏だけだ。裏だけだ。コピー忍者でしょ。
先生うちの相方にもちょっとこれもうここでたくさんじゃあ前にずっと対応してください。あ、先生もうこれで体重かけれないから先生。何言ってんすか。ほら俺普段からこうやってるんで。普段からこうやってやってるんで、先生ちょっとね、前に行ってくださいっていうか、鉄の棒をさここに突きつけられて、前に行けないわ。耐えてみてよ。いや耐えると、おさん耐えてないじゃない。あとこれやってないじゃない。これ耐えられないよ。これでまあでも今これ物理的なチェックしか与えてないんですよ。ですけどね、もうこれにさらにその自立をかけて、ここから全部エネルギー入ってて、ないと全部ダメにできるんですね。でこれである方向にもう逃げるしかないよね。逃げるしかないっていうか、先生ずっと痛いっすからね。その逃げない、もう逃げたいんですよ。ずっと痛いんだから先生。一つじゃあ教えておきます。藤井の流儀の鉄伝があります。つくよみの標本。つくよみ。スサノオつくよみアマテラス。その20歳の標本の中にもう体が拒否しちゃってんじゃん。狂月っていう術技があります。これ今こうやって入れて痛いじゃないですか。もう接近戦でこう掴まれたらここにちょっとかけるんですよ。でこれでここからもうこれでもう動脈にするだからこれ打撃でそっちでポーンって入れてやったり、あと氷月のこの先端でこう入れちゃうともうほらこれで動脈あれしてるから、このずっとちょっとしたらおっとそういうのなんか気持ちよさそうに受ける。いや落ちるんですよ。落ちるんですか。気持ちよさそうだなと思って。タイさんどんな感じなんですか。いやふわーって意識がこう飛んでいきますね。で気がついたらもう地面にこう寝転がってるって感じですよね。昔はだから平さんのここにパーンともらって、平さんは三途の川で泳いで戦技したって。おっとでしょ。これスッと持ってってここでこうするとここにね、この状態だと出ないんだけど、この状態だとここにツボ出てくるんですよ。でここにまあ寸慶じゃないけど、これでここ凍らしてフッとフッとでこうしたでここ最後までね、でこれ最後これでこの急所ね。頭蓋骨のあれだ。頭蓋骨の中身の割れ目だ。ダメだ。思った。手で直してあげてください。フラフラなってますんで。はい。ありがとうございます。これ今くぼんどんで。ありがとうございます。今あれだ。俺はほら場所知ってるから。一番やばいとこだった。俺ら学んだよ。あそこだ。頭蓋骨のね割れ目。言えないけど。タクチャンネル。ありがとうございます。裏の武術っていうのをちょっとだけですけれども教えていただき、体験させていただき、これ貴重でした。奥深いよね。ねえ。次回は骨法っていうタイトルで先生からまた技を教わるっていうことでよろしいでしょうか。ほらたくさん剣術まだ教えてないんで、剣術と体術、まあうちは甲冑剣術が主なんですよ。だから甲冑剣術っていうのは体術と併用してこそ効果的なんで、それを合わせてじゃあ交互にやったらそうですね。覚えてる？例えばさ山城先生ともサインを使うからこそ拳になっていくんだっていうので、そこから延長上になっていく。で先生の技も刀からその体術に変わっていくんだっていう、要は物から体の使い方を覚えるっていうやり方を分けちゃダメってことですよね。一緒のシンクロして初めて効果的な高いレベルの技がシンクロさせる。じゃあ先生、これからもちょっと末永くこのタクチャンネルに出演していただいて、技の方を坂口によろしくお願いいたします。時代劇。そうですね。僕の到達点は世界最高峰の時代劇なんで、そこにね、広渡辺先生とのこう
対峙もあると思うんで。そうだね、だから俺が強くならなければヒロ先生をね生かすことができないわけだから。殺してしまうことになるんで。そうそう。ということで、ボロボロになったのはこの疲労困憊ですよ、もう体が。俺もね体ねめちゃくちゃ調子悪いよ。先生とねコラボさせていただくと体がだんだんボロボロになって。先生に壊してもらうんじゃなくて技を習おう。技習うもそうなんですけど、最後に癒してもらいましょうね。先生、俺の背中じゃあ癒してもらってもいいですか。はい、先生もボロボロなんですよ、腸から。今度、僕の京八流の先生を紹介します。彼は治療師ではあるんだけど、神の手を持ってる。じゃあやはり次回、ヒロ先生と京都でコラボしたいなと思います。このチャンネルがいいなと思った方は高評価ボタンよろしくお願いいたします。そして、チャンネル登録してくれてありがとう。ウィーバー